ガジェット好き大学生のカバンの中身。はい、皆さんこんにちは、キスケです。今回は僕が使っているカバンの中身を紹介していきたいと思います。僕はね、普段デスク周りに特化したガジェット紹介とか DIY をしているんですけれども、まあ、デスク周りのねガジェット紹介とか DIY をずっとし続けるとちょっとね動画作りが息を詰まるような感じがするんですよね。なのでね、今回はいつもの路線からちょっと外れてライフスタイル系のね話をしていきたいと思います。はい、ということでガジェット好き大学生のカバンの中身やっていきましょう。はい、ということでまずカバンですね。カバンがこちらでございます。新しくね購入したんですけれども、アーペーセーっていうメーカーのカメラバッグを購入しました。これね3種類ぐらい出てて、まあ、1つがねこちらの黒色のナイロン、そしてもう1つがフェイクレザーのもの、さらにね3つ目がグレー色のものですね。でこのね3つがあったんですけれども、僕はねこんな感じのレザーのね黒色のボディバッグっていうのを前から持っていたので、まあ、レザーはね選ばずにこちらのね黒のナイロン素材のものを選びました。でこのねカメラバッグの特徴について触れていくと、まずねこんな感じで斜め掛けすることができて、まあ、結構ね収まりが良くてミニマルで可愛いんですよね。でさらにブランドロゴがねこんな感じでアーペーセーって書いてあって、ここがねなんかマジックテープで取れるようになっています。これなんで取れるかめちゃくちゃ謎なんですけど、こんな感じのね付け替え用のロゴが入っていて、まあ、緑とかね、はい、あとはオレンジとかにも変更できるみたいです。まあ僕はねずっと黒で使おうかなっていった感じですね。てかこれ別に取り外し線でも縫い付けておいてくれた方がね僕的には嬉しかったですね。他の面でいくと、こういうチャックの部分はねしっかりと金属でできていて、でこういう感じの紐を引っ張ることで開けることができます。まあ一般的なねボディバッグと同じですね。で手前にもね浅いポケットがついておりまして、まあここにね、まあ、携帯とかねコインケースぐらいなら入れることができます。まあ、バッグ自体の作りはねこんな感じですね。めちゃくちゃシンプルな作りとなっております。じゃあね早速こちらのカバンの中身紹介していきたいと思います。まず一つ目がこちらですね。ゼンハイザーのモメンタムトゥルーワイヤレス2という完全ワイヤレスイヤホンを使っております。でこちらのね完全ワイヤレスイヤホン結構前に出たんですけれども、今もね現役でバリバリ使っております。まあ、ソニーからね新しいワイヤレスイヤホンが出たり、あとは BOSE とか JABRA とかねいろんなワイヤレスイヤホン出たんですけれども、まあ、結局ね僕はこれでも十分かなという感じでゼンハイザーのねモメンタムトゥルーワイヤレス2使っております。でまあこれのいいところがですね、まあ、サクッとねつけれるところなんですよね。まあ、ソニーのねワイヤレスイヤホンも一回試しで使ったことがあるんですけれども、まあ、ソニーのねワイヤレスイヤホンはこういう感じでねグッと押し込まないと装着できなかったんですよね。まあ、それに対してこのゼンハイザーのモメンタムトゥルーワイヤレス2はすぐにねパッと装着することができますので、このシームレスさっていうのがね非常に気に入っております。でかつねデザインもね他のワイヤレスイヤホンとはちょっと違って、もうこのケースのね質感が非常に変わってるんですよね。なのでね他のワイヤレスイヤホンとちょっと違うという点でこのワイヤレスイヤホンね非常に気に入っております。まあ、よく言うとノイズキャンセリングがもうちょっと強くなって無線充電とかにね対応してくれると嬉しいなと思います。まあ、この型番がね2なんですけれども、そろそろね3とかも出そうですね。はい、ということで1つ目は完全ワイヤレスイヤホンモメンタムトゥルーワイヤレス2でございました。お次2つ目ですね、財布類でございます。財布類はこちらの2つを使用しております。1つ目がこんな感じのコインケースですね。これね自分で作ったものになるんですけれども、まあ、結構ね出来が良かったので自分でもね結構気に入っております。で作り自体はね非常にシンプルで、こんな感じでねここがコインケースになっていて、裏側はねちょっとしたカードケースになっております。でまあいつもねこの小銭入れなんですけれども、基本的にはね空の状態で持ち歩いています。まあ、家からね小銭を持ち出してしまうと重くなってしまいますので、まあ、家から出るときは空にして、まあ、出かけた時のね買い物でお札を使ったりした時に出たねお釣りをこのコインケースの中に収納しております。まあ、本当はねコインケース持ち歩かないのが一番いいんですけれども、まだね完全キャッシュレスとまではいかないのでこのねコインケースを持ち歩いております。でもう一つがこちらですね、銀座のプレスっていう本革のね財布を使っております。これがねめちゃくちゃ気に入っておりまして、まあ、やっぱりね革の財布なので使っていくとね経年変化で味がね変わっていくんですよね。このね自分が使った跡が残るっていうのがやっぱり革のいいところですよね。まあ、まだね結構綺麗な状態なんですけれども、これからもねこれバンバン使っていきたいと思います。でま
これのね短所なんですけれども、小銭を入れるところがないんですよね。なのでさっき使ってたねこのコインケースっていうのを別で持ち歩いております。まあ、今となってはね小銭入れるところがあった方が良かったかなと思っております。まあ、それだったらねこの2つ1つにまとめれたしね。まあ、そんなね若干改善点はあるんですけれども、今ねこちらを使っております。まあ、特別ね何かがない限りこの財布は変わらないかなといった感じですね。はい、ということで2つ目はコインケースと財布でございました。お次3つ目ですね、こちらでございます。モバイルバッテリーですね。 CIO っていうメーカーさんから出ている 30W 出力のモバイルバッテリーなんですけれども、これがねもうめちゃめちゃ便利。まあ、人気すぎてね Amazon では常に売り切れの状態だと思うんですけれども、これね本当に買ってよかったなと思っております。まあ、何がいいかっていうと USB Type A でも充電できて、 USB Type C でも充電できる。そして USB Type C だったら 30W の出力が可能なので急速充電することができるんですよね。まあ、これによってスマホを一瞬で充電することができます。でさらにここの部分もねデジタル表示ですので、まあ、あとね充電が何パーセントあるかっていうのも非常に分かりやすいです。でなんといっても一番いいのがこのコンパクトさなんですよね。このコンパクトさで1万ミリアンペアあるんですよ。なので、まあ、スマホだったらね 1.5 回分ぐらいは充電できると思います。このね片手サイズっていうのが非常にいいんですよね。モバイルバッテリーね大きかったりかさばったりするとカバンの中身圧迫してしまいますので、これぐらいのねサイズ感っていうのが非常に気に入っております。でこれと一緒に使ってるのがこちらですね、 Type C2C のケーブルでございます。長さがねこんな感じで20センチぐらいの短い Type C ケーブルになっておりまして、まあ、やっぱりね短い方が持ち運びには便利ですので、この長さね気に入っております。でさらにですねここにつけているのが革のケーブルクリップですね。このままねカバンの中に入れてしまうと、まあ、ケーブルでねカバンの中身圧迫してしまうんですけれども、これをねしっかりとクリップでカチッと止めることによってケーブルをね結束することができます。まあ、これね短いのであんまりね体感湧かないと思うんですけれども、長い版のねケーブルだったらこんな感じで結束することができますので、まあ、比較的ね長いケーブル使ってる方はこのケーブルクリップ買った方がいいと思います。まあ、これもねアリエクスプレスで2ピース84円とかで売ってたので、このねケーブルクリップも非常におすすめでございます。はい、ということで3つ目がこちらのモバイルバッテリーとケーブルでございました。であと入れているのがこちらのねスマートフォンと今使っているこちらのカメラですね。ちょっとねカメラを撮るカメラがないのでスマホで申し訳ないんですけれども、こんな感じのね α7C っていうソニーのカメラを僕は使っております。で α7C の上に乗っているのがソニーのねショットガンマイクですね。これもね高音質で録音できるので非常に便利なんですよね。でまあソニーのね α7C の一番いいところはなんといってもコンパクトさなんですよね。やっぱりね筐体自体がコンパクトですのでカバンの中にもね収まるんですよ。でこのねサイズ感っていうのが非常に絶妙。今までねカメラを持ち運ぶことができて、かつね他の小物も入ってデザイン的にもおしゃれなカメラバッグっていうのを追求してきましたので、このね RPSA のカバンに入るソニーのカメラもすごいですし、このね RPSA のカバンの絶妙さっていうのも非常に気に入っております。いやこのねカメラが入るのが非常に重要なんですよね。でカメラをね実際に入れてみるとこんな感じでございます。まあ、結構ねパツパツにはなります。なんですけれどもやっぱりねしっかりと全て入ってくれますので、まあ、デザイン的にもね容量的にも今のところね個人的にベストカメラバッグかなと思います。休日にねこのセットを持ってフルサイズのねカメラを使って写真を撮ったりするのがね非常に楽しいんですよね。なのでね α7C 使ってる方はぜひねこちらのカメラバッグ検討してみてください。もうちょっと大きいカメラだったらちょっと入らないと思います。まあ、今回はねこちらの RPSA のカメラバッグっていうのを買ってみました。これね買って本当に正解でしたね。はい、ということで持ち物4つ目はソニー α7C とショットガンマイクでございました。はい、ということでいかがだったでしょうか。今回はガジェット好き大学生のカバンの中身ということで、まあ、僕がね使っているカバンとその中身を紹介していきました。まあ、今回はね結構気軽に出かけるセットアップになっておりまして、まあ、これに関してはねまたいろいろ変わっていくと思いますので、またねカバンの中身とか変わったらこんな感じで動画にしてお届けしたいなと思います。はい、ということで僕はこんな感じでガジェット紹介とか DIY をしておりますので、よかったらチャンネル登録よろしくお願いします。またね紹介してほしいものとかありましたらぜひねコメント欄に書いてみてください。はい、ってことで今回の動画はこんな感じで終わりにしたいと思います。また次の動画でお会いしましょう。以上。しゃ、出かけよう。